ロート製薬公式 YouTuber のねぼせいこころです。弟の音です。いやお姉ちゃんさ、最近心配事があんねん、え、何急に。音もこれからさ、社会に羽ばたいて荒波に揉まれて、それでも歯を食いしばって生きていくわけやん。いや、そんな大げさな。そしたら世の中のいろんな女性と出会うわけやん。まあそうかな。その時にお姉ちゃんは音にモテてほしいんよ。え、いや、どういうこと。方言を喋る女の子は可愛いってよく言うやん。まあそういう風には聞いたことあるけど。でしょ、音にはね。まあ私みたいな素敵な方言女子と出会った時にしっかり対応できるように勉強してもらいたい。いや、だからどういうことだよ。これは姉としての責任なんよ。意味が分かんない、聞いてないし。可愛い可愛い方言女子にモテるためには方言を理解することが必要ということで、今日の企画は何言ってんねん、これどこの方言クイズ、イエーイドン。それでは第1問いくよ。あの人さ、最近偉そうにしてるよね。大丈夫かな。はい、どうぞ。え、終わり。この文の中に方言があるから、その方言を当てて、どこの地方の方言か言って。え、だって今の標準語じゃん。いやいやいや、違うよ。え、もう一回、もう一回、もう一回言って。あの人さ、最近偉そうにしてるよね。大丈夫かな。なんとなく偉そうの部分が方言っぽい。そうだね。会社で偉そうにしてる、最近ね。あ、まあ、会社とかいろんなところで。分かった分かった、会社で忙しそうにしてる。どうする、もうちょっと考えてもいいよ。え、じゃあちょっとヒントちょうだい。ヒント？でも私のこの若干心配そうな感じを。心配そうな感じ？大丈夫かなっていう感じのニュアンス汲み取って。っていうことは、だから大丈夫かなっていうのはそのまんまってことだよね。偉そうにして。そう、偉そうだよ。偉そうだけど。偉そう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 。ヒントでしょ、変えても。え？わかんないよ、絶対。わかんない？わかんないよ。言っちゃうよ、答え。いい？いいの？高3。あ、じゃあ正解を文にして言うね。あの人さ、最近疲れてるよね。大丈夫かな。あー、そっか。でした、疲れてるです。ちょっと惜しかったじゃん、最初の。いや、まあ最初なんて言ったっけ。忙しそうにしてる。忙しそう。ちょっとでも、まあ、近かったでしょ。そうだね、忙しそうにしてるからどうなってる状態になるのかを言ってほしかった。そう言ってくれればよかったのに、ヒントの時。いや、そういうのはね、これは愛知県の近辺で、名古屋方面？愛知県の方言です。情報ガバガバじゃん、大丈夫？大丈夫。さあ、次第2問いきますよ。はい。ねえ、見て、鬼ごっこやってる。語りたいよね。はあ、全然わかんない。でも語りたいっていうところだよね。え、でもこれ簡単じゃない？ちょっと言っていい？じゃあ、一緒に混ざりたい。やった。え、なんか初めて正解出たんじゃない？今まで正解って出たことはあんまないよね。確かに。すごーい、正解おめでとうございます。やったー。じゃあ正解の文をどうぞ。え、なんだっけ。見て、鬼ごっこやってる、混ざりたい。イエーイこれはどこの地方の方言だと思う？語りたい、九州とか。違う。じゃあどこ。福岡県でした。いや、合ってるじゃん。やば、今のマジ。え、もう一回、ちょっと待って、あの、もう一回。いや、ダメだよ。九州って言って、九州って。もうダメだよ。いや、九州って言って。このまま流れるからね。いやいやいや、待って、ちょっと待って、これはお姉ちゃんにとってちょっと危険なので。皆さん聞きましたか。ちょっと待って、もう一回九州って言って。九州出す、九州出す。九州の、はいはい、九州の福岡県ですね。はい、3問いきます。3問目いくよ。はい。もうちょっとワニワニしないで。もうちょっとワニワニしないで。2回言いました。ワニワニ。そう、ワニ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 パニック。あ、そう。え、でもそういうことだよ。え、どういうこと。ワニワニって出てくるじゃん。ワニワニってバンバン叩く。違う違う、あー、そっち、そっちじゃないんです。え、ワニワニって出てくるじゃん。ワニワニ出てくる。で、びっくりする。あ、近い近い近い近くないか。ワニワニしないで。ワニワニしないで。うるさい。怒らないで。あ、怒らないで。そう、注意してるから。注意してる、騒がしくしないでってこと。あ、そう。え、だからワニワニは、え、だから騒がしくする。お、ちょっと、え、正解だけど、待って、お姉ちゃん優しすぎない？あれ俺お姉ちゃんめっちゃ今
正解？うん、ワニワニイコール、あ、やった。騒がしくするだから、もうちょっと騒がしくしないでっていうことで。ごめん、なんかめっちゃヒント出しちゃった。なんで謝るのさ。え、なんかお姉ちゃん優しいね、今日。うるさいわ。じゃあ次4問目いきますよ。うん。あー、いけない、テヘペロジョンジョンできちゃった。ごめん、聞き取れなかった。え、なんで？いくよ、じゃあもう一回いくよ。あー、いけない、テヘペロジョンジョンできちゃった。ごめん、やっぱり聞き取れない。なんで？ちょっとゆっくり言ってよ。言ってんじゃん。もう一回、もう一回、ゆっくりゆっくり。わかったわかった、じゃあスローで言うよ。あー、ジョンジョンできちゃった。ジョンジョン、ジョンジョン、パンコブできちゃった。なんで違うでしょ。いけないって可愛くやってんだよ。いけないってヘペローってやってんだよ。いけない、パンコブできちゃった。何しね私こけたの。なんかできちゃったってこと。え、違う、何々できちゃった。あーやばいみたいな。何々できちゃった。ジョン、うっかり、うっかり、ジョンジョンできちゃった。あーやばい、今日の私ダサい。パジャマできちゃった。いや、これわかんないかもしんないな。あ、おかしいよね。わかった、すっぴんできちゃった。違うよ。え、違うの。違いますよ。今絶対わかったと思ったのに。すっぴんでは歩きません。え、じゃあもうわかんないよ。わかんない。正解、ジョンジョンは草履、サンダルのことです。難しいよ今の。ちなみに地方はどこだと思う。東北。なんでさ、県を言って。県を。いや、もう東北じゃない、東北じゃない、東北じゃない、うん、え、じゃあ石川県とか。あ、でも近くなったんじゃない、その辺。ちょっと下だから、まあ言うと静岡県です。全然近くないよ。ちょっと姉ちゃん、あ、もうだからさ、日本地図大丈夫。え、じゃあ正解の文を読みますよ。はい。あー、いけない、テヘペロサンダルできちゃったです。はい、第5問。第5問いくよ、いくよ、いくよ。部活お疲れ様。はい、ザンギ。ザンギ？唐揚げ？え、すごい。え、知ってた？知ってた、これ。あ、そうなんだ。合ってた。合ってた。え、あっさり。ごめん、あっさり正解しちゃった。不正解をまず挟む？いや、もう遅いよ。はい。え、じゃあどこの地方？北海道でしょ？あ、すごい。我が弟、やるではないか。頭いいでしょ。頭良くないと思うけど。ザイン知ってるだけで頭いいと誇るのは間違いである。はい、じゃあ6番目。ねえ、お願いなんだけど、この机書いてくれない。はい。ん？机を書く？もう一回言うよ。ねえ、お願いなんだけど、この机書いてくれない。運んでくれない。まあ、そうなりますね。そうなる。あ、正解ですね。あっさりですね。まあ、わかりやすいか。でもまあ、ジェスチャー付きだったからね。そっか、そうだ。お姉ちゃん優しいんだ、今日。今日どうしたの。お姉ちゃん進行優しいということで、机を書くイコール机を運ぶです。どこの地方だと思う。え、どこだろう。九州。違う。本当に違う。え、本当に違う、本当に違う。え、じゃあどこだろう。四国とか。四国、四国わかるよ。え、四国の、四国の香川県。あ、惜しいのかな。惜しい。愛媛。違う。徳島。はい、正解。別にこの問題は良くない。確かに。いや、ちゃんとお姉ちゃん四国分かってたでしょ。うん、よかったね。もう、分かりました。日本地図見直します。で、次第7問目ね。まだあんの。まだあるよ、全部であと2問だから。あと2問、うん、だからあと8問。あ、ちょっと待って、あと8問。全部で8問。今日グダグダだね、どうしたの。お姉ちゃん、お姉ちゃん、頑張る。頑張って。はい、じゃあいくよ、第7問ね。ねえ、刺さってデートしよう。え、刺さって、うん、日にちのことかな。もう何も言いません。でもなんかヒントは出しません。うん、雰囲気的にしあさってが縮まってささってになった気がする、うん、すごいね、すごいです。合ってる。合ってる。やった。え、3日後だから明日、あさってしあさって。はい、正解です。合ってる。やった。合ってる、合ってる。合ってます。つまりささってイコール3日後、つまりしあさって。しあさって。っていうことです。今日俺すごくない？え、今日すごいね。え、だからさ、なんかお姉ちゃんもこう戸惑ってるんだよ。困惑してる。え、もうちょっとなんか、え、なんだろう。え、全然わかんねえな。俺、やべえかもしんね、今日。って言ってほしかった。いつもの音とは違うんだよ。俺方言得意なのかな？逆になんか知ってる方言ある？いや、そう言われても。あ、そう？こういうの読みましょうか、じゃあ。では、最終問題第8問目いきますよ。はい。ほら、そこの君、インドカレー。もう一回行くね。ほら、そこの君、インドカレー。
え、どっちだろう。いや、え、悪口。違う、違います。え、ほら、そこの君、インドカレー。インドカレー、インドカレー、インドカレー食べるな。インドカレー、インドカレーちょうだい。なんで。え、え、そういうことじゃないよ。インドカレーは何。インドカレーはインドカレーだよ。いや、違うよ。え、インドカレーは方言でござる。方言でござりますか。ござる、方言でござるので、これをまあ、まあでもこれもあれだよね、なんか注意してる感じだよね。うん、命令形に近いのかな。命令形。早く何々しろみたいな。ほら、そこの君、早く、うん、早く、うん、勉強しなさい。違う、違う。勉強するためには。勉強するためには、うん、ああ、早く帰りなさい。おい、正解。やった。イエーイ、音イエーイ、イエーイ、イエーイ。もう一回イエーイって言って。イエーイ。はい、正解です。つまりインドカレーは早く帰れーという意味になります。え、ちょっと今日どうしたの、すごくない。すごい、お姉ちゃんのヒントが優秀すぎるのでは。うん、まぁ、ちょっとヒントが良かったのは認めるよ。でしょ。あー、今日の二人いいよ、仲良し。え、この地方はね、もう先に言っちゃうね、岡山県です。へー。はい、岡山県です。岡山県。うん、どうだった今日。え、うん、なんか俺的には満足だよ。え、私もね。え、私満足じゃない。え、なんでよ。若干グダっちゃった気がする。私は反省です。それはいつも通りじゃないの。え、え、いつもグダってたっけ。え、今日が初めてグダったイメージだよ。あ、そうなの。おう、じゃあ一緒に動画見返してみようか。いや、あ、いいよ。動画終わったら一緒に動画見直そうね。なんでそんな前向きなの。え、仲良しだから今日。すごい強調してくるね今日。うん、今日は仲良し兄弟です。今日は、今日もこれからもよろしくね。よろしくお願いします。というわけで、これどこの方言クイズでした。バイバイ。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画を見ねばと思った人はこちら、チャンネル登録をしてねばと思った人はこちら、 Twitter を見ねばと思った人はこちらをチェックしてくださいね。ネバネバ言い過ぎと思った人はグッドボタンよろしくお願いします。